で、抽出が完了したら、このペーパーをそのまま、ポイッと。で、蓋しちゃいます。いい。高橋優太の動画。コーヒー好き皆さん、どうもこんにちは。同じくコーヒー好きの高橋優太でございます。皆さん、100円均一、100均はお好きでしょうか？僕は大好きです。まあ、そもそも財布に優しいっていうのはもちろんあるんですけれども、ああ、これ、こういうの欲しかったんだよねっていうのが、こう、見つかった時ですね。その見つかった時がとても気持ちいい。そうそう、これっていう。で、その100均でですね、あ、これっていうものがちょっと見つかってしまいましたので、その話をですね、皆さんと共有したいなということで、ビデオを回している次第でございます。で、今回皆さんにお話しさせていただきたいのはこちら。はい。卓上用の超小型ゴミ箱でございます。色もなんか可愛いんですよね。こう真っ白なやつと、このちょっとグレーがかった色2種類ありまして、僕はちょっとこのグレーがかった方をチョイスしてみました。で、サイズがですね、これスマートフォンですけど、スマートフォンよりも高さが低いですね。こんくらいのサイズ感です。ちっちゃい。で、蓋もついております。で、これ何に使ってるかというと、最近ですね、後ろのこうテーブルでコーヒーを作っております。このテーブルの上にコーヒー器具をずらーっとこう集めてですね、コーヒー作るときはあそこでまあコーヒー作ってるわけなんですけれども、今までキッチンでコーヒー作ってたのであんまり気にならなかったんですけど、こういうところでコーヒー作ってると気になるのが、コーヒーの柄ですね。コーヒーの柄をどこに捨てるか問題なんですよ。ペーパードリップでコーヒー入れたらば、フィルターゴミになりますよね。で、それを普通のゴミ箱、よいしょあんまり、大したゴミ箱ではないんですけど、こういう普通のゴミ箱に捨ててしまうと、その湿ったものがここに入るとですね、やっぱなんかこう、そのまま放置しておくと、なんかカビが生えそうとか、虫が湧きそうとか、なんかこう、嫌な匂いがこう、しそうだとかっていうのあるじゃないですか。できればこういう小さい、キッチン用のポリ袋ですね。に柄を入れて、で、縛って大きめのゴミ箱に回せるというふうにしたいということで、こういうサイズの袋にフィットするゴミ箱なんかないかなってちょっと探してたんですよ。で、コーヒー用となると、エスプレッソとかで使うノックボックスっていう専用のゴミ箱があるんですよね。コーヒーの柄を捨てるためのゴミ箱があって、まあじゃあそれ買おうかなって思ったんですけど、やっぱそれない値段がするんですよね。2000円とか3000円とかかな。まあ、安いもので。なんか、100均調子いいのないかなって、別にこれじゃなくてもいいんじゃないかなってちょっと思ってしまって。ノックボックスって専用のそのエスプレッソのフィルターですね。を叩いて柄をこう落とすっていう、そういう機能がついてるんで、便利なんですけども、そんな一日何回もエスプレッソも入れないしな、ということで、うん、普通のちっちゃいゴミ箱ないかなって思って探しに行ったんですよね。で、最初、ダイソー行ったんですよ。ダイソー。で、ダイソー行ったんですけど、なんかですね、ちょっと、個人的に、小気味悪いというか、こう、ちょっとごちゃっとした装飾がついてたりとか、変な楕円形だったりとかっていうことで、ちょっと使いづらそうだなっていう。いうことで、次にセリアに行ったんですよ。100均のセリア。で、見つけたゴミ箱がこちらでございます。このシンプルさ、改めてですけど、これ可愛いなと思って。で、これがですね、キッチンポリ袋セットするのにちょうどいいサイズなんですよね。で、ちょうどいいサイズで、ここに柄を捨てて、まあ縛って、都度捨ててもいいんですけど、まあ毎日捨てるのちょっとめんどくさいなっていう時は、こう、蓋もついておりますので、こう、閉めてあげればですね、まあ匂いも漏れにくいでしょうし、まあ虫も入りにくいということで、これじゃんっていう。むしろ、僕にとってはノックボックスよりいいんじゃないかっていう、ノックボックス2ついてないですからね。じゃあ実際ちょっと、どんな使い勝手かっていうのをですね、あちらで、はい。お見せしたいと思います。はい。またですね、まだご紹介できていないものがどんどんと増えてしまっております。コーヒーツールたちなんですけれども。まあ、買うスピードがですね、動画投稿頻度を上回って、完全に上回ってしまっておりまして、ダメですね。ちょっと頑張ります。
まあ、ともかくですね、今日はこのゴミ箱ということで、コーヒー入れる中でこのゴミ箱をどういうふうに使ってるかっていうのを今からやっていきたいと思います。じゃあまずペーパーで入れるときですかね。はい。まずはペーパーで入れていきたいと思います。はい。コーヒーミルについた粉。これ、まあ新しく引く前にきれいにしておきたいっていう気持ちがやっぱりあるわけですよね。で、そういうときは、このゴミ箱を開きまして、この筆を使ってパッパッと、きれいになりました。で、粉はこのように、このゴミ袋の中に収まりました。こちらまだご紹介できてないんですけれども、今日はこのハリオのスイッチという紳士式のドリッパーですね。紳士式かつペーパーが使えて、簡単に入れられてお片付けも楽というですね、非常に利便性の高いドリッパーで抽出をしております。立て続けにエスプレッソも抽出しちゃいたいので、この間にですね、このシリンダーを温めちゃいます。はい、じゃあ3分30秒ですかね、経ちましたので、コーヒーをカップの方に移していきます。ポチッと、で、抽出が完了したら、このペーパーをそのまま、ポイッと。で、蓋しちゃいます。いい。いい、ね。これ邪魔にならないのがまたいいんですよね。こう、ちょっとした空きスペースにこう置けるっていう、このサイズ感も非常に素晴らしいと思います。で、コーヒーが入りましたと。うん。美味しいです。チューブ帰りのグアテマラですね。はい、じゃあ、引き続き、次は、エスプレッソやっていきたいと思います。これもまたご紹介できてないんですけれども、フレア 58X という抽出器具ですね。こちらを使ってエスプレッソを抽出していきます。はい、極細引きの粉をフィルターに詰めました。で、あとは、はい、では抽出していきます。よっ、蒸らしをしてから圧力をかける。よし、はい、エスプレッソ入りました。これも同じ豆ですね。グアテマラのチューブ帰りで入れたエスプレッソです。うん。いい感じです。美味しい。ほんで、この肝心のゴミ箱ですよ。これを使って、また柄を捨てちゃいます。で、これをポンポンと。ポイッと。で、ティッシュで残った粉をきれいにしてと。で、という具合ですね。まあ、柄をここに捨てられるってはもちろんなんですけども、コーヒーを入れる過程で使う器具ですね。器具にやっぱ粉が張り付くんで、その粉をですね、こうパパパッとこう払えるっていうのが非常にいい感じです。便利。こうパッとね、手元にゴミ箱があるっていうのがいいんですよ。綺麗なもんじゃないんで恐縮ですけれども、コーヒーの柄やら微粉やら、まあ、拭いたティッシュやらですね、ここに集まるので、あとはよっと縛って、いやー、これほんとサイズ感が絶妙ですね。まあ、これ100円に税込みで110円ですけれども、これ仮に800円ぐらい出して買ったとしても全然後悔ない買い物だったんじゃないかなと思います。安すぎます。しかもこれメイドインジャパンですかね。メイドインジャパン、いやデフレですよね。まあ、ちょっと複雑な気分ですけども、はい、ということで今回も最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。高橋優太でございました。では。